救世主さて誰だと思います皆さん、はい、うわーで自分のことをですねペラペラ話すんですよ。めっちゃ想像できるな。一度はですねもう自分の命をちなみに落ち続けて石坂さんは落ち込んで現実逃避とかしてたってことですか。あでも受けてるんですよ。うーんこの負のスパイラルがずっと続いて目が死んでいくっていうか自分を否定されたように思っちゃったんですよね。自信満々の自分からもう真反対に行ったんで。うん確かにここで救世主さて誰だと思います皆さん。はいはい奥さん。その通りなんですよ。次のページ行ってください。私のもう本当にですね愛する妻がですね綺麗な奥さんですね。そう思います、うん、私もそう思います。美女と野獣ってよく言われたんですよ私は受け入れました。美女と野獣なぜだと思います。なぜだと思います僕が好きだからいいですね。でも違うんですよ。美女と野獣の最後ってどうなってるか知ってます。野獣は何になるんですか。王子様です。おポジティブだな結局かっこいい王子様になるじゃないですか、うん、だから私は許したということで次のページ行ってですね何をやったかというと本当貧乏学生ですよ。 4.5 畳の部屋でですね正座をしていい面接をしてもらった。奥さんは面接とか得意だったんですか。一回も面接をしたことないっていう人だったんですよ。奥さんもまあある程度私の過去ももちろん知ってるじゃないですか。別に能力はないわけじゃないし話も達者だしいろんなこともやってきてるから あなたが落ちるってどういうことなのかなっていうことでその面接するじゃないですか。始まって3分でカットインされて3つもアドバイスを受けました。次のページ行ってください。まず1つ目誰か読んでいただけますか。はい、はい、質問に答えなさい。当たり前ですけどね。当たり前のことじゃないですか。声ができてなかったってことですね。就活なんてちょろいと思ってる自分はできると思ってるんで一つのことを質問されたときにブワーって自分のことをですねペラペラ話すんですよ。めっちゃ想像できるな。で多分ねこれね動画を見ていただいてる、ね、方もねいると思うんですよ、うん、なんでやっぱり自分に自信がある人ほどこれって落ちるんじゃないかな。いやー確かに。なんで面接官が質問してることに対してそれだけ答えればいいんじゃないってあなたって。あとよく QA が合ってないとかその質問されたことに対して答えずに別の回答をしちゃうとかはあるあるの失敗だなと思います。そうですよね。あ私はこう思いますとか、うん、こうですって言った時に理由を話すとかねあるじゃないですか、ね、なってなかったんですよね、うん、じゃあ2つ目どなたか読んでいただけますか。はいはい。偉そうな態度をやめなさい。逆質問で妻からされたんですよ。じゃあ最後に何か言いたいことありますかって言った時に、うん、私に対していろんな人生の目的とか価値観とか聞いてますけども、エリサさんあなたの人生の目的とか10年後自分をどう見据えてますかみたいな。めちゃめちゃ偉そうですね。めちゃめちゃ偉そうじゃないですか。自分が何かこの人見定めてやるぞみたいな。本当にそんなことをやってたらとにかくリスクでしかないよと。所詮学生だろと。大企業のいろんなことを経験した人に比べればねもうちょろいもんですよはっきり言って。もう中身なんてね人間性が出ちゃうなってことをねもう、まあ、諭してくれたんですよ。じゃあ3つ目いきましょうか。3つ目どなたか読んでください。はいはい、はい、結構自己分析ってさっきのね、しくじりから学んでたんで、じゃあ自分はこういうボランティアでとか、自分はこういうのが強みでとかね、言ってたんですけども、結局、自分になっていたので、企業側が求めていることとか、そういうことを全然理解しないで、自分の話しかしてなかった。あるいは、その、ウェブサイトを見て、これからはグローバルとかね。AI を活用しみたいな。わかる。そういう言葉で、御社のそういうグローバル性に惹かれました。そういうちょっと薄っぺらいことをねちょっといや言っちゃってるよっていうふうにこう言われまして全然会社のことを分かってないんじゃないってこうワイワイ言われちゃったんですよね。ここからの教訓その3次いってください。本音で語ってくれるフィードバックメンターの存在ってすごくこの時にですね重要だと思ったんですね。客観的に分かんないんですよ自分って、うん、本音で語ってくれる人じゃ意味がないんですよ。そうですね。やっぱりそういう関係が築けている人にメンターになってもらう。模擬面接を動画撮影してみるってこれすごいいいことです。
そうですね。初めて自分の面接、うん、動画で見た時ってどんな気持ちしました？全然思ったより喋れてないなみたいな。私も全然自分じゃないなって思って、ロボットみたいな。こんななんだ自分って思って。ありますよね。謎は嘘つかないんでね。なんでそれをぜひ皆さんにお勧めしたいというのが、これが教訓3つ目です。ワイフからのフィードバックを受けて、実はもう一つですね、教訓その4があるので、次のページ行ってください。自己分析をしてからですね、あとは企業の分析をして、そのクロス分析っていうのが必要だろうっていうことなんですね。グラフで示したものがあるんで、本邦初公開したいと思います。まず皆さん、スロットって知ってる人の手を挙げてください。はい、スロットなかなか聞き慣れないかもしれないですよね。自分自身とか、なんか組織をこう分析するときにね、あ、強みってなんだろう、 S ですね、自分の弱みってなんだろうって。オプションというのは、要するに自分が未来にどういう風な方向に向かってるんだろうとかね、いうことですね。で、 P っていうのは就活生にとってまさしく何だと思います？他の就活生とか。そうなんですよ、他の就活生ですよ。まずは自分のスロットと、あと会社のスロットっていうのを皆さん多分企業分析で絶対やるべきだと思うんですね。で、これをですね、クロスするってどういうことかというと、自分の持っている、皆さんの持っている S 強みで、その会社が向こうとしているビジョンに畳みかけるというかですね、私のこの強みで御社の将来ここ行こうとしているところに貢献できると思いますという話し方です。面接の時に重要なことっていうのは、面接官にこう思われなくちゃいけないと思うんですね。この人は会社の目標を達成するために必要な人材だと思われる。この学生さんは会社のをビジョンとか行きたい方向に共感してゴールを達成するための S を持って強みを持つ、自分の会社の W、 その会社の弱みを補ってくれる S を持つかもしれないですね、うん、グローバル人材がいないって言った時に、留学生だったらね、留学とかそのグローバル経験がありますっていうと、その会社の W を補完してあげることになるじゃないですか。そして T、 自分の会社の競合でインターンした学生ってどうですか？いいですね。でもそういう自分の競合でインターンとか、あるいはアルバイトとか、その働いていた経験がある人って欲しいわ。だからこういうインターンをして、その業界を理解して、いろんなその選択肢が増えるっていうのはこういうことなんですよね。確かに。自己分析だけで終わってもいけない、そして会社の分析だけで終わってもいけないんですよ。結局これがクロスして初めて説得力のある志望動機になるという、そういったことなんですよね。さて、次のページ行ってください。面接体験がね、気持ちが変わっていったんですよ。最初本当怖かったんですもん、面接もう分かんないじゃないですか、でそこからですね、まあニュートラルに、まあ OK かな、で最後の方ってですね、もうワクワク、今度はどんな素敵な社会人とお話ができるんだろうとか、おそらく自分ってこういうところで活躍できるんじゃないかっていう仮説を持ってこう臨むじゃないですか。この仮説が検証されたとかね、ヒットしたっていうと、なんかすっごく嬉しい。で、それがまあ検証されて違うものになっても学びになるという、そういうポジティブなところにこうなってったんですよね。しかももう最後の方になると、面接してる瞬間にもう相手とこうなんか心のシンパシー、もう終わった時にはもう分かるんですよね、自分がもう受かるかどうかとか、あ、これ合わないなとか、そういったレベルまでもう行くことができたっていうか、そしてその結果、じゃじゃんと、一度はですね、もう自分の命を絶とうかとぐらいまで思った私が、10社以上から内定を獲得することができた、ね、ありがとうございます。おめでとうございます。今まで話してこなかった5つ目の教訓をお伝えして、今日はお送りしたいと思います。次のページに行っていただいて、その他150社面接して学んだこと、今日特別にお伝えしております。知りたい。次のページ行ってください。はい。50% の法則って私編み出したんですよ。次のページ行っていただいて、はい、皆さんにこの秘密を伝授したいと思います。50% ラックの原則法則なんですよ。これ運だってことですね。つまり内定率を 100% とします。ほとんどの人は内定率を狙ったところにやったとしても、おそらく 50% がいいところなんじゃないかっていうのが私の結論です。これしかも内訳を数値にしてます。
まず 50% 皆さん真ん中見てください、うん、何を運としてるかというとやっぱりタイミングなんですよね、うん、だから今年なんてジャンさんとかアナさんとかゼロとかあるじゃないですか、うん、本当タイミングじゃないですか、うん、そういうのって、うん、そして2つ目が面接官との相性、実は ING 生命っていう外資系の、うん、で最終面接です、うん、2対1で自己紹介するじゃないですか、隣の人が自己紹介するときに全国回ってバンドツアーやってましたって言ったんですよ、うん、相手の人が自己紹介するときに僕の音楽好きなんだ、みたいな、来たーみたいな、必死になって、そういえば私はあのクリスチャンなんで日曜日コーラスで歌ってましたみたいな、頑張って引き出しをこう出そうとするんですよ、 Too late、 うーん、これはねもう相性ってあるんだなと思って、もちろん落ちました。で最後は競争相手ですよね、これ自分コントロールできないんですね、残りの 50% が皆さんがコントロールできるっていうことなんですね、これ人生と一緒ですね、つまり就活は人生ということなんですよね。そんなことはない。残りのその自分がコントロールできるところも 25%25% に分けました。自分の過去の経験とか行動したこと、うん、これね本当 25% 重要なんですよ。就活の一つに重要なネタこそ命と思ってるんですよ、うん、やっぱすごいネタがあったら勝てると思うんですよ、うん、でもですね残り 25% があるんです。実は伝え方が9割って言うんですよ、聞いたことありますね、あります。やっぱいいネタでも、もうもう話してたね、何言ってるか分かんないじゃないですか、うん、ちょっとしたものでも持って話す人もいるじゃないですか、うん、いうことやっぱり伝え方も重要なんですよね。そうですね、皆さんに言いたいのはここですね。 50% ラックの法則知ってることによってのメリットは3つあるんです。1つ目は気持ちが楽になります。メンタルでこう壊れていく人って私何人も見てきました、うん、でもこの 50% ラックの法則があるとおそらくタイミング悪なかったんじゃないかと、ある程度プラスに考えることができるんじゃないかなというのが私の考えなんですね。で2番目はですね、この動画を見てる1年生の大学生、うん、2年生あるいは就活のもうリアルなところまでまだ時間があるんですよね、うん、自分の過去のボックス経験を作ってくださいっていうことなんですね。なんで経験を作るアクションを今からこう取ってくださいっていうことを全ての大学生皆さんに言いたいなと思います。3番目なんですけども、同じ経験とか学知化でも伝え方で結果が変わることがあるんだよって、それを知ってやはり面接の練習とか技術的なものっていうのは本質じゃないけども、その学びましょうっていうねことをちょっと伝えたい、これが分かるっていうのがこの 50% ラックの法則、これも旬ダイアリー限定版です。では最後にですね、皆さん授業ありがとうございました。最後に一言を言ってですね終わりにしたいと思います、はい、次をめくってください、はい、150社面接をしてですねしくじりまくりました。私ですが多くの人と話す機会をもらっているのはおそらく人生の中であれが初めてだったんですよね。世の中ですねいろんな仕事があるんだなとか自分ってこうなんだなっていうのを振り返るいろんなワクワクとかいろんな経験があったんです。すごく成長しました私。就活をね皆さん前向きに考えてほしいなっていうことでこの言葉を届けたいなと思います。就活は自分&社会を知る素敵な機会、チャンスだよということです。なんでやり方さえ間違えなければ本当にワクワクすることが皆さん経験できると思うので前向きに就活頑張ってほしいなと思います。皆さん授業やってみてなんか感想をお願いします。私もなんか落ちちゃって自分を否定されたような気分な気持ちになって落ち込んじゃうってことがあったので、うん、50% ラックの法則は胸に刻んでここからの生活頑張っていきたいなというふうに思いました。自分だけでは気づけないことにまず気づくっていうのは大事だなっていうふうに思いました。実際さんすごい人なんだってすごい遠い存在に思えてたんですけど、話していくうちに石崎さんでも失敗するんだと思って近くなった気がして、なんか自分自身もなんかすごい行動に移しそうなことを学べたなって思います。ラックの法則とかを当時の自分全然分かってなかったなっていうのはめっちゃ思ってて、なんか落ちた時に全部自分のどこが悪かったんだとかどこを変えようっていう方法でなんかすごい考えてたから堂々巡りしたりで聞かせてあげたいなっていうのは当時の自分で思います。本当の意味で納得するのは行動して失敗して石原さんみたいにもどん底に落ちる経験をして初めてそこからまた頑張ってやっとその石原さんの話ができるのかなっていうのは感じました。
後悔するのは行動しなかったことだけだよね。石坂さんが本音をで腹を割ってちゃんと失敗をシェアしてくれて、普通だったら出したくないことまで出してくれたっていうのはめちゃくちゃありがたいなっていうふうに思いましたね。石坂さんほどハイスペじゃない学生さんにも共通する部分というかたくさんあったので、ぜひちょっとこの動画を見て就活の皆さんに明日からの就職活動であったり大学1、2年生もぜひ行動であったり挑戦をしていただけたらなっていうふうに思いました。貴重な授業をしていただいてありがとうございました。いえ、ありがとうございました。起立、気をつけで、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで動画を視聴いただきありがとうございました。今回石坂さんの方からオンライン面接に必須な気をつけることを20選という PDF のプレゼントを下の LINE 公式アカウントを登録してくださった方にプレゼントしているので、ぜひ登録してください。また石坂さんの SNS は下の概要欄に貼ってあるので、よかったらフォローとチェックをお願いします。ということで本日はありがとうございました。旬ダイアリーと就活会議の公式 LINE では内定者が教える今月の動き方や面接で絶対聞かれる質問集をお届けしています。概要欄もぜひチェックしてみてください。ご視聴いただきありがとうございました。